トに着くまで15分ぐらいだそうで、もう餌付けも完了させちゃいます。君か。かわいいのが釣れました。なんだ君は。はちゃめちゃに可愛いのが釣れました。なんだこの子は。おお、乗ったけど、カワハギじゃないな。なんだこれ、乗ってるか。餌取りかな。かわいいけど君か。今日のカワハギ釣り目標は10いけたらいいな。10いけたらいいな。
よーし、これはカワハギだろう。あれバレた、バレた。じゃなかった。君か、ちょっと肩がいい。はい、やめてください。やっとカワハギ来た。久しぶりに会えた。可愛いメスですけど、久しぶりに釣れたんでよしとしましょう。ありがとう。パンパン。